はい、どうもこんばんは。今日はですね、こんばんはっていうか、今はもう夜だから、こんばんはって言っちゃったわ。今日はですね、つくよみをね、倒したいと思います。まあ、結構いろいろやってきましたけど、僕もね、この超絶シリーズは。で、アスカ・ウリエルをあんまり活躍させたとこ見せたことなかったと思うんで、アスカ・ウリエルを今日は使ってみます。で、フレンド枠にもいたんで、アスカ・ウリエル2体と、まあ、いつもの、まあ、ティーガーと、ハラキね。はい。で、いきたいと思います。あれね。あ、そうだ、言い方ね。安倍の生命ことハラキを使いたいと思います。じゃあ、この辺かな。ここが一番むずいんだよな、なんか。あ、届かないか。見せたら上に行ってほしかったな。まあでもまあこういうこともありますよね。まあ、なんでここから粘りを見せたいと思います。すっかな、結構がっつりやんないといかなそうだな。あ、下行ったか。なんかまあかろうじて耐えるみたいな感じですね、このパターンだと。なんかすげえきついけど、まあかろうじて耐えるみたいな。あ、どうしようかな、これ。まだ参る。まだ参る形ですけど。お、行ったか。あー、行ってなかったか。まあまあ、耐えましょう。まあ、そんなにやっぱりいきなりうまくね、行くわけはないということですよ。いけ。お、ちょ。うわ、届かねえの、これ。いけ。よし。あ、危ない危ない危ない。まあ、ここまではね、想定の範囲内ということでね。すごい、しんどいプレイをね、見せてしまって申し訳ないですけどね。これ、どっちだ？これなんかでも、変なハマりすんだよな。一回上がってるんでしょ。あ、なんか入れました。お、届くか？お、届いた。OK、OK、OK、OK。はいはいはい。まあ、さすがのウリエル2体はね、スピードアップがすごいですね。あー、これハマってるかな。お、抜けたけど、お、いけるか。よしよし。OK。なんとか、序盤ちょっとどうなるかと思いましたけど、順調に抜けましたね。さあ、ここは春秋。まあ、とりあえずこう、こいつは倒しつつ、ホーミング吸収も倒しときたいですけどね。いけるか。加速からの、はい、倒した、危ない。うん、いいですね。で、こいつを倒して、加速、うわ、はまっちったよ。まだ大丈夫か。まあ、まだなんとかなりますね。じゃあ間入れるかな。ちょっとあんまり怖いから、ちょっと無難に行きますか。よしよし。OK。まあ、ここでも一回リセットしつつ、次アスカ・ウリエル。またハマりそうで怖いな。よしよしよし。OK。これで稼ぐ。いいダメージ出てますね。オッケーオッケーオッケー。で、次が、春秋。意外とやっぱね、失速するんで、上から下に行って、おーしょー、危ない。さて、次がアスカ。おっと、なんか変なバウンドした。おっと、スピードアップ。よし、だ。よしよし。うん。いいっすね。やっぱスピードアップには安定感がある。おっしゃ。倒せ。よいしょ。おい。あ、あとワンパンか。
じゃあまあ普通に。よしよしよし。うん。オッケーオッケー。さあ抜けました。いけるかな。そんなにつくよみってやったことないんだよな。回数、僕やってる回数少ないからつくよみって。結構怖いんだよな。あ、もうちょい倒しておきたかったな、これ。耐えろ。よしよし。アスカ・ウリエルは、シンクロ持ちなんで、一発ぐらいじゃ、攻撃力ダウン食らわないというね。よし、順調に倒していかないと。あ、攻撃力ダウンしてるからか。ん？おお、危ない危ない危ない。春秋でよかった。春秋が耐えてくれましたね。よかったね。よし、OK、頼りになるな、やっぱ春秋は。うん、控える。春秋加速。おっと、攻撃力ダウンしてくるか。よし、ダイム範囲入ってない。で、これちょっとやっぱアビロック怖いから、確実に倒していきましょうかね。よし。危ない、熱い。よしよし。攻めていこう。先に一旦のやつ倒すか。よし、ケチいい。うん、いいダメージ、いいダメージ。さあ、ここ削り切りたいな。メッセージ溜まりそうなんで、とりあえずもう普通に打ちます。はい、いや、さあさあ、ボス戦、つくよみ全然安心できない。春秋か。あー、初手大輔。で、届け。よっしゃ、全員倒した。生き返る。生き返ったやつをきっちり処理する。加速する。うわ、めっちゃ削る、めっちゃ削る。はいはいはい。意外とあの聖騎士みたいなのがね、やばいんですよね。上から行こう。はまるな。よし、 OK。 うん、なんとか順調ですな。アスカ・ウリエル削り切れるか。お、削り切った。剣取れ。剣取った。さあ、で次があれか、ドラゴンいるやつかな。いたここも。まあ、ドラゴンを先に倒しておきたい。よし、お、あ、まあまあまあ、悪くない。アビロ食らう。うわ、来た、ダメージボールだ。ここは恐れずに突っ込む。ああ、いい感じにはまった。 OK。 でもなるべく敵を削って削ってしておきたいですね。うら、うわー、なんかいまいちだな。雑魚は倒せたけど、ダメージが稼げてない。よしよし。どれが蘇生するんだ。シールドかな。
あ、攻撃力ダウン食らっちゃったか。攻撃力ダウン食らった春明はきついけど、拡散弾で削る。よしよし。お、ちょっと余裕が出てきましたね。いけ、加速しまくれ。早い早い、なんかハマった。よしよしよし。あ、そっち行ったか。削って。よしよし、次でいけるか。アビロ食らう。まあいいか。削ってでいけるか。お、いいや。よし。早い。さあ、ラスト。春秋、これはまだだな。打ちたくないな。まあ、普通に加速して倒すのが無難でしょうけど、打ち漏らすと怖い。ちょっと手堅くいきましょうか。助け。よし、OK。完璧。で、もう打ちますか。いや、もうはみ出た方がいいな。いけ。いけますか。ほら。よし。これで一旦一掃しましたね。OK。復活する。いや、打たない。この人は、ティーガーは打ちませんよ。で、ちょっとテック。よし。おぉ、入った。で、次がウリエル。アスカ、こっちかな。いけ。よし。おぉ、ちょっと動いた。お、早い。じゃあここからかな。いつものパターンいきますか。いけ、春秋沈めろ。よっしゃ。さあ、ここからフルボッコタイム入りました。うるわ。はい、まだ動けない。さあ行くぞ、加速しろ。うえ、100万近く出るな。さあ復活しない。これで終わりじゃ。おるわ。はい、ということで、またしても春秋システムが強いという。落ちるか。ああ、いった、落ちた。ガタ。はい、ということで、なんとか勝った結構序盤でぐだるな。ぐだりがちだけど、まあでもアスカいるからそんなでもないな。何回かミスってもなんとかなるな。うん。ということで、無事につくよみも粉砕いたしました。はい。昔はめっちゃ苦労してたな、でも。貫通じゃないと無理だろうみたいな
のがあって、昔は貫通しか使ってなかったですけど、やっぱ反射の方がなんか安定するよね。なんか今更だけどね。うん。うわ、なんかちょっと嬉しいな。つくよみってもうこんな感じなんだな。うん、やっぱ強いモンスターが増えたなって思いますよね。うん。僕もう、絶対無理だと思ってた。つくよみとかも苦手中の苦手だったから、何個ね、当時僕まだ無課金じゃなかったんだ、これ、つくよみが出た時は、実は。で、バリバリ課金してもないか。うん。まあ、ある程度、あ、でもその時は無課金だったかな、もしかしたら。ね、でも全然いけなくて、もうこれ初日無理だろうって思ってたけど、まあなんとか、その時動画撮れたのかな、確かね。うん、まあ懐かしいモンスターにもはやなってきてはいるんですけど、ただ僕が使う、逆に言うと使うメンバーとしてはつくみ今めっちゃ使ってるんでね、マインスイーパーってあんまりいないんで、無課金だと。なんで結構ヘビロテしてるモンスターではあるんですけどね。はい。ということで無事に倒しました。うん。いや、ウリエル強いわ。アスカウリエル強いわ、やっぱり、普通に。ね。いや、輝いた。つか、初めてなんかこんなアスカウリエル強えと思った。引いていこう。うん。ということで。ね。ありがとうございました。無事にツクミも粉砕いたしました。はい。また、なんかでもまた違うパーティーとかもね、まあ、今後も考えていきたいと思いますので、よろしくお願いします。ということでご視聴ありがとうございました。また次回お会いいたしましょう。バイバイ。